さん、200回目の方もありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。こんにちは。どうも。本気まさよしさん、ファンレベル20。ありがとうございます。ありがとう。こんにちは。どうも。こんにちは。どうもよいしょ。シートも素敵すぎる。これどうしようかな、写真違うのに変える。どうする。これ写真卒業公演の時の写真に変えるか、これにこのままで配信するか、卒業公演の時の写真にするか、どっちがいいかな。うん、やった、200回ありがとうね。ありがとうございます。こんにちは、どうも。こんにちは。今日は昼タムだよ。こんにちは。キビオとさ、最近聞いたもん終わっちゃった。確かにこの前最終回だったんでしょ。なんか聞いた。ファンの方が言ってた。誰かが。ねえ、姉さんファンレベル22。ありがとうございます。こんにちは。よかった、もはや、おはよう。うちも捨てがたく決められない。写真どうしようかな。そういう子の写真見てみたら、もう一回変えたらそっちで行くよ。そう、変えるのちょっと大変だから。最近カキ食べてないです。こんにちは、どうも。こんにちは。岩牡蠣の美味しい季節食べたいな。最近牡蠣食べてない。そろそろ食べたい。かわいい、ありがとう。今日もう CM とも嬉しい。どうしようかな、写真変えるのもあり、卒業公演の時のやつに。こんにちは、どうも。こんにちは。山田さん、お久しぶりです。昨日ぶりでしょ。そんなめっちゃ久しぶりみたいな。N1 ナンバーワンってこと。ね、今日で今日か、多分卒業か。ちょっと今日で卒業ですね。こんにちは。待って、この後雨が降るか微妙。あ、今日雨降るの？知らなかった。普通の人にはできない本物のアナの声が。確かにめちゃくちゃレアな体験。こんにちは。二度目の方ありがとう。こんにちは。昨日ぶりでした。寝てました。寝てた？お出かけするの？お出かけするつもりない。今日は。二度目の方ありがとう。こんにちは。どうも。
こんにちは。受験バッジも今日で分かる？受験じゃないけど、まあ確かにね、今日で分かるですよ。朝の許可タムの具合はいい？違う、いつもと。だからみんな教えんしちゃうの。明日からみんな教えんし、そういうこと？今日は多分卒業って。そういう意味ですか？こんちくわ、こんちくわ。この後お出かけするから、だから雨降らないとかし、確かに。お出かけするんだったら雨だったね。朝も朝も私の声いい？優しいね。ありがとう。たまにおしましします。私のおしまし、毎月。めっちゃ増えるじゃん、じゃあ。ちら、こんにちは。おし変しても許してね。おし変？おしましにしとこ。こんにちは。ちら、こんにちは。どうも。ゾムの方ありがとう。こんにちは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 。どうも。一生おしまし。確かに毎月一生おしまし。今日久しぶりに8時間以上寝れた。いいじゃん。私はまだそんな寝てないですね。ちょっと、この後また寝ます。支援なんかするわけないだろ。なんかかっこいいじゃん、言い方。嬉しい。飛行機間近で、そう。めっちゃ間近で。え、こんな大きい飛行機、見たの初めてか。てか乗ったのも。なんてこれ飛行機入ったらさ、なんか飛行機の中に階段があってびっくりした。これうん、ブルーズさんでインポスターありがとうございます。ありがとう。いつもの方もありがとう。こんにちは。ラギさんも今日は無事になれるように頑張ります。お待ちしてます。こんにちは。ラギさんも今日は無事、嬉しい。ありがとうね。お昼寝せず夜に付き合わなくなってない？大丈夫よ。大丈夫。容器の中に階段が？土の階段じゃないの、ね、よ。違う違う。フライングホームっていうのだっけ、これ、この飛行機。飛行機の外ならわかるけど、その中になんか階段って、2階建てみたいな。2階建てっていうのかな。そう、びっくりした。飛行機の中に、これ飛行機の中に、この後ろに鼻ちょっと映ってる飛行機。このでかい飛行機、2階建てになってた。こんにちは。でも確かにフライングホームオール2階建て、オール2階建て、フレン、あ、全部？すごい。いや、初めて見てびっくりした。中に階段あって、え、こんなでかい飛行機なんだって思った。だっていつも乗る飛行機さ、中に階段なんてないじゃん。でかい飛行機でも。でかい飛行機だったらさ、座席がさ、こう、なんだっけ、こう、なんていうの、3ブロックに分かれてるっていうか、こう両端に真ん中みたいな。その飛行機はさ、こう 2列ずつで分かれてるじゃん。そんぐらいなのにさ。この飛行機2回回ってびっくりした。うん、今日方まず449人、トゥーフェス11311さん、今月もありがとうございます。ありがとう。だね。こんにちは。どうも。
トバスみたいな鳩飛行機や。鳩バス2階建てなの。2階に上がってる、2階、なんかね、その撮影するときに、2階、なんか階段の、なんかシーン撮った気がする、私。階段で撮った気がする。そんななんか、2階にはあんま、2階の席はあんま見てないんだけど。あと、なんか、これ国際線の飛行機だからさ、なんか席がちょっと違うじゃん、うちの。なんか、広いっていうか、広いじゃん。高い席とか。ある。広い？その席にも初めて座れた。すごいってなってた。こんにちは、あんたも、夏目の方ありがとう。ファーストクラス、なんか、足伸ばせる席、びっくりした。そんな感じなんだって、初めて見た。前に韓国は行ったことあるけど、でも韓国ってさ、めっちゃ近いからさ、高い席、でもなんかもう、普通の飛行機なのよ、なんか。普通のなのよ。だから、初めて見た。家見つかってないよ。家探し系じゃない。こんにちは、あんなもん。心拍が変えた CA です。CA。今日許可たまず入会即強制大会だとなんかかわいそう。確かに。今日だけ変わっちゃうからもう。二度目の方もありがとう。こんにちは。キャビンアテンダントの衣装着ていい経験。確かに。そう。あとなんかこのスカーフみたいなのも。CA さんがさ、いろんな巻き方があって。なんか、メンバー一人一人ちょっとずつ違う。巻き方。こんにちは。ペギーゲートの YouTube にアートコラボの YouTube ある。あそこに載ってんのか。いつもの方ありがとう。こんにちは。気のせい大会されて明日すぐ喜びが生まれるくせに。まあね、またね。一回24時間に満たなくとも貴重な許可を持つ入会ありがとうございます。ありがとうございます。こんにちは、どうも。ラストクラスの席で寝なかった。こんにちは、どうも。検索したらエアバス A380 って言うんです。あ、この飛行機。あ、そうなの？難しい。先月末の入会なのに、先月はね、447に、先月447に、だから増えました、今月の方が。嬉しい。偵察に来ました、ほぼ初見です。ありがとうございます。また日の中で夜に許可通す入会予定待ってますね。イケビジターお前らタイムクルーザー好きのランクアップ、まあ確かにできるけど、好きのランクアップしたことないや。飛行機一回家族旅行した時にお前らで撮った気がするな。お前らで撮った家族分の。こんにちは。スカーフの巻き方、そう、の子。まあ、一緒のメンバーも言ったけど、こんな、じゃあ見えづらいけど、どんな形したかな。なんかお花みたいな形だった気がする、私の巻き方。
いろんな巻き方あるって。今から撮影？今からじゃないですよ。私こそお風呂トークしていきます。ありがとう。ありがとうね。簡単そうじゃないぞ、高さん素敵な巻き方。確かに。むずそう、めっちゃ。別に、増えていていい感じ、確かに。緊張して、増やそう。このペースで今年中に夜間キビできるんだろうか。どうでしょう。どうでしょう。こんにちは、あんたも。素敵。素敵。キラキラ虫の。ありがとうございます。スマイル家族旅行で使った。でも誰だっけな、お父さんだけ足りなくて、お父さんだけアナはめっちゃ溜まってたのよ。だから家族分取って、でお父さんだけ足りなかったからジャルの方で取った。近い時間の便があって確か。こんにちは、どうも。水 YouTube でタムチャンネルと大変できそう。私タムチャンネル、あ、私の YouTube で大変。私は中でドバイ行くつもりないな、今のところ。こんにちは、どうも。2度目の方ありがとう。お父さん、そう、一人だけ足りなかったから、ジャルがあったからさ、余ってたから一人どうするってなって。お父さんが一人で行っちゃうか。お父さんに夜間警備より大変に行くのが先になりそう。ちょっと練習しなきゃな。エペまだブロンズだから。もう起きてる？起きてるよ。起きてるよ。お父さんだけ、そう、別の便だったの。でもね、だいぶ時間が一緒ぐらいの便だった気がする。行きだけかな、行きだけ別だった。今来た？ありがとう。来年最初に600人で役に警備行った人、一番最初は言ってるだけ。最初結構前だよね。600人。ドラマさん、レインボーさん、ありがとうございます。お父さんと別行動。飛行機だけね。飛行機だけよ。でもね、で近い便だったからすぐ合流して空港で。こんにちは。昨日はよく寝れた。寝たよ。寝た。こんにちは。そうそう、ツイッチ配信を使えそう。ありがとう。ね。450人で5ミリニャンつけます。450人で。450人いってない？ニャンつけるなんて言ってないよ。こんにちは。あ、ツアモの方ありがとう。600人は頭がいいだし。あ、違う、コメントであったのよ。だから、それ採用して600人。いや、私が言い出したわけじゃない。違う。こんにちは、たま。あ、ツアモの方ありがとう。こんにちは。どうも。ジャイシー、久しぶりに見えた。ありがとうね、来てくれて。いつもの方ありがとう。こんにちは。こんにちは。どちらかは現地到着、もう一方が出発空港戻りにならなくてか。まあ確かに確かにね。449人で終わったらコンビニにざんまつきます。やばい。今日は450人で死ぬためにコンビニがつきません。どうやってつけるの。二度目の方ありがとう。こんにちは。どうも。こんにちは。
よいしょ。レーダー600人って一体どう？何だっけ？結構前だよね、これさ。決めたの。2ヶ月前とかだっけ？3ヶ月前ぐらいだっけ？もう結構前すぎて忘れちゃった。こんにちは。どうも。こんにちは。スモムさんファンレベル18、ありがとうございます。ありがとう。みんなで謝るから夜間警備100人に負けて、いや100人は負けすぎだろ。500人でもなんかやっていい？特にやりたいないんだよな。ホラーは嫌だな。うん、許可とも全員50人。こういう感じなんて思うのかな。あかねさんか。あかねさん、今月もありがとうございます。ありがとう。ありがとうね。現実的な目標500人設定し直して。600で。夜間警備の話になった時、コメで6月末600人で夜間警備みたいなコメで、それが採用されたかと。あ、そうそうそう、コメント聞いて、それで採用した。そう。私が言い出しっぺじゃない。うん。ないじゃないと本領発揮できない。ほら、あんま好きじゃないんだけどな。初問の方ありがとう。二度目の方もありがとうございます。こんにちは。けんさん、コメントありがとう。こんにちは。どうも。でもあれもしたいんだよな。漢字でこうだっけ。とか。なんか。空気読み熱とか。空気読みのやつ。あ、ちょっと安くなってるじゃん。空気読みスリマなのか。こんちゃんさん、あとなんかリズムゲームの、え、なんていうんだやつなんだろう。昔に流行ったやつ。空気読みだけど、なんだっけ、あのリズムに合わせてなんかさ、玉ねぎのひげ抜くみたいなさ、ああいうゲームあったじゃん。え、なんだっけ、空気読みスイッチじゃない、スチームに入ってるやつ。スイッチのやつ無理だなあって、私でもあのできない配信バイトだから。2度目の方ありがとう。こんにちは。マリオじゃない、あのリズムに合わせてさ、玉ねぎのひげ抜くみたいなやつあったじゃん。え、なんだっけ、リズム天国だ。え、そうだよね、ちょっとだけな。それってさ、どこに入ってんの、スチームじゃないのか。わかんないや。関係日、許可ともと人数関係なしに明日やろ。嫌だよ。嫌だよ。こんにちは。どう？お疲れ様です。お疲れ様。会社の恵まれない子供たちが頭のほらげを持ってる。なんでよ。なんでよ。こんにちは。どうも。私、リズム天国。私もやってたよ。懐かしい。こんにちは。初問の方ありがとう。ダダちゃんさんファンレベル13、ありがとうございます。ありがとう。こんにちは。どうも。うん、こんにちは。逆に今日方もず0人になったら夜間警備やろ。いや、明日なるやん、明日なるやん。
ラブキビってそんなに怖いの？そう、ちょっと怖い感じのやつ。いやね、ほら疲れるんだよな。めちゃくちゃ疲れる、ゲームしてて。あ、友の方ありがとう。こんにちは。どうも。やないでください。マムキンチャレンジするの大切。いや、ほら好きじゃないんだって。好きじゃない。うん。2度目の方もありがとう。こんにちは。どうも。ゾムの方もありがとうございます。こんにちは。どうも、どうも。こんにちは。ゾンビトムの裏毛は怖すぎる。ゾンビ、ん？ゾンビ、ゾンビトム。ね、どういうこと？私がゾンビって言うの？意味がわかんないよ。意味がわかんない。でも、関係日は ゾンビ系じゃない。違う。あれあれめちゃくちゃ癒されるんです、友のほらげ。疲れるんだもんな。600人いたらあります。よかったます。キョコちゃん今日も可愛いです。ありがとう。ね。こんにちは、だもん。気になり前後や、上から挟まれて、打ち抜かれるペの方が100倍可愛い。そんなわけない。あんなわけない。そんなわけないですよ。逆にステラ月間1位になったら、夜間警備よ。ステラ月間1位、今月ステラ月間1位になったら、下もすぐやる。無理無理。今月は無理。やっぱりね、上半身の出来方もず減る傾向にある。あ、本当？今日はあんま。こんにちは、どうも。ありがとうございます。何が？ヨガちゃんの声癒される？ね。夏物の方ありがとう。こんにちは。ワイハザードやったことないね。いや、でもいい。大丈夫。いやいや、もう好きなうち言うやん。やりましょう。いやいや、全然好きじゃないんだけど。全然好きじゃないんだけど。夏物の方ありがとう。こんにちは。今日も可愛くてありがとうございます。そういうこと？配信何時？配信1時間です、お昼配信は。13時15分まで。ですかね。いつもと1時間。こんにちは。ほんと、先月より今日方もさ、12人減ってる？なんどういうこと？なんで？何が大丈夫なの？何が大丈夫って言った私。どの話？何の話だ？タムズが多分慣れたり、微笑ましく眺めてるかんだろうね。いつも微笑ましく眺めてくれてんな。むしろ。あ、飛行機部の応援の部、あ、そういうことか。そういうこと？よいしょ。みんなのために使われてくれるゲストありがとうございます。このゲーム？言いながら、600人いたら、600人いったらやるね。さっき大丈夫って言ってた。何が大丈夫って言ってた私。覚えてないんだよ。何のコメントに対して言ってた。いやいや、もう好きなうち、大丈夫って。やんなくて大丈夫って意味じゃない？ほらげ。別に。このルームから前に来た人は先月やる時に、汗型？とか。バイオハザード1回戦、ほら、4、アクション、1から8から。いや、いいよ。いい。バイオハザードいい。進むりないですね。
2度目の方ありがとう。こんにちは。どうも。こんにちは。こんにちは。どうも。最近プーテッドやってない。ちょっと一回飽きてるね。一回来てるよ。こんにちは、どうも。こんにちは、どうも。プーテッド。手取りされたのったかな。リアル八幡出口あったらさ、リアル八幡出口めっちゃ怖くないそれ。いや参加しないよ、怖いよ。最近いなり揚げ餅食べてない。最後に食べたの、去年の冬、去年これじゃない、食べてないです。1年以上か言うな。飽きるの早い。や、プヨテとあのゲームは、いや、飽きるっしょ。だって、ずっとさ、単純じゃんやってることが。だから飽きちゃうね。こんにちは、どうも。リアルおじさんやだ。怖いよ、毎回おじさんが出てくるの。飽きることがないの、エペだけ。確かに、エペ飽きない。ゲーム画面でも直していけないのに。一番出口、一番出口は、まあ、確かに怖い異変もあるからな。一番乗り場の方が怖いけど。ストロークもすぐ飽きた。ストロークなぁ、めちゃくちゃ上手かったんやけど。リアルおじさん役のオーディションどんなオーディション、どんなオーディションなのそれは。こんにちは、どうも。飽きるものにもプレイしてくれないかん、キビだから。許可多分600人じゃん、行ってないから仕方ない。2度目の方ありがとう。こんにちは、どうも。こんにちは。エボロもすぐ飽きてた。エボロはやってないのよ、まだ。やってない。この飽きるの早い。誰が言ってんのよ。誰が言ってんのよ。こんにちは、たま。こんにちは。こんにちは。こんにちは、どうも。日本歳違いますよ、21ですから、やってください。14歳、14じゃない。あのさ、飽き仲間と思ってた。飽き仲間、エピは飽きないけど、他のゲームは飽きちゃう。6月最終日ってことは、6月の許可タムズ解散日。そうです、今日で解散。また明日1から。こんにちは。秋っぽくてもいいじゃないか、人間だもん。人間だもの。ゴンタミツオ。なんだそれ、なんだそれ。2度目の方ありがとう。こんにちは。飽きちゃう？飽きちゃう？何？飽きちゃう？あれは多分に飽きないよ。ありがとうね。
ね、エペ飽きないのわかるでしょ。なエペだけ飽きない。他のゲームは結構飽きちゃうけど飽きないね。漢字で碁は1日だけど、漢字で碁は何回もやるやつじゃないよ絶対に。そんな繰り返しやるゲームじゃない。もう一回終わったら終わりでしょ。そういうゲームじゃん漢字で碁。何回もするやつじゃない。お疲れ様です。お疲れ様。こんにちは。どうも。ニンテンドーはブラウザゲーム、あ、そう、アプリなんていうの、ゲーム買ってじゃない。こんにちは。どうも。よいしょ。2度目の方ありがとう。こんにちは。どうも。お疲れ様です。お疲れ様。こんにちは。やっほー。エルデンリングとかも好きそうな気がする。エルデンリングってどういうゲームなの？ RPG エルデンリングって。エルデンリング名前は知ってるけどさ、あんまりわかんないんだよね、どういうゲームか。あと、高いっていうのは知ってる。初アモの方、二度目の方、ありがとう。フォローもありがとうございます。ベースはファンレベル15。ありがとうございます。ありがとう。今日は初見です。ありがとうね。作法それ狙いじゃないのよ。こんにちは。二度目の方、ありがとう。マティさんが最近やってるやつだ、見てないけど。最近確かに配信見てないな、私も。プティちゃん以外も。見てない。よいしょ、待って。いや、歯医者さんいるの？よいしょ。ちょっくらのなんとこ行ってくる？行ってらっしゃい。今横になってないよ。椅子に座って配信してる。パソコンから配信してるから。横になれない。なれないです。座ってよろしく。よいしょ。いつもね、配信、ラジオ配信はパソコンからやってるから、椅子に座っちゃってる。アンダーさんファンレベル14、ありがとうございます。ありがとう。制服？制服なにこれ？なんて？制服シワになる？今着てないのよ別に。どの体勢って逆立ちで逆立ちでやってるわけないだろ。逆立ちで配信、ラジオ配信で見えないのに。めっちゃ面白いじゃん。エルデンリングオープンワールドなアクション RPG。 エルデンリング好きかな。今度見てみようかな、誰かがやってるやつ。こんにちは。失礼しました。よくになってないですよ。昨日パトロールしてた野田さん見かけた？配信やってた？野田さん。今日松葉しないよ。祭りパーティーもしないからな。祭りパーティーって何？そもそも。何？初めて聞く単語すぎるんだけど。お祭りパーティー。こんにちは、あんたも。こんにちは。
ちは、たまーん。なんですか、その祭りパーティーは。知らない、私が聞きたよ。なんですか、それ初めて聞く単語すぎる。今日のお昼はマソンと新飛び切り金星とろたま照り焼き北海道チーズ。絶対美味しいじゃん。とろたま照り焼き北海道チーズ、絶対美味しいやつ。カニちゃんだもん、なんかのパーティーみたい。マツパ違うよ。昨日ミトちゃん以外みんな配信してた。ひなこ毎日してるでしょ。ひなのちょっとひなこと私は毎日やってる。祭りパーティーとは私が聞きたい。何祭りパーティーって。夏物の方ありがとう。こんにちは、どうも。かわいい CM さんだな。ねお腹空いてきたわ。お昼配信してたら空いてくるんだよな、お腹が。よし、またなんか食べよっかな。こんにちは、どうも。こんにちは。とりあえず今イヤホンなくてただ流しで聞いてます。どこにいるの。歯医者にいるんだっけ。歯医者にただ流しやっぱ好き。それやばいな。ダムのイベントに備えて昼ご飯は節約もかっちゃう。そんな節約、いいご飯食べなよ。ウィン1ってこと。マツパって、八つ咲きパーティーの略どういうこと。意味わからない。どんなパーティーなのそら。許可たまずに入るにはどうしたらいいですか。許可たまずに入るには、視聴時間と、無料の、なんかキャラバシとか、投げるか、あの、ギフティングだよね。ですよね。エルデンリングもレベル上げ必要なのか。レベル上げか。レベル上げちょっと苦手。苦手。カニちゃんだわ。昨日ポッコミを感じたら売り切れ。残念。ポッコミは私でもあと2個だから、そろそろ買っときたいな。1回で2個買えばいいのかな。ストック。今日で許可たまず大会日だね。今日で大会ですよ。強制大会。こんにちは。確かにお昼配信食べ物が重いからお腹空いちゃう。そう。お腹空くんだよ。初見バッチさんは初見じゃないけど。夏木さんファンレベル20。ありがとうございます。ありがとう。祭パって祭りだパーティーの略か。祭りだパーティー。意味わかんないよ。こんにちは、たま。なんか今日でおさらばですよ。許可と申す。二度目の方ありがとう、こんにちは。二袋ね。2個買ってくかな。それから、二袋。許可たまずに入ったら本人わかります。許可たまずに入ったら名前の横にもついてるけど、このバッジがつくの。だからみんなわかる。私もわかるし、みんなも。強制大会です。許可たまずの大会。そっちの大会はないよ。なんか S1 に上がってる。いやでもね、S2 だったからね。下がったかな。ジャムの方、二度目の方ありがとう。こんにちは。松を見るだけのパーティー。やだよ。やだ。何度目の大会か。確かに。結局大会見て再結成の誓いの日みたいな。確かにね。今日
今日の締めの曲は蛍の光。お昼配信はね、ラジオしてないや。夜配信でラジオ。ラジオじゃない、間違った。ラジオじゃない、カラオケね。ラジオじゃない。お昼配信はカラオケしてない。夜配信でカラオケある。二度目の方ありがとう。こんにちは。どうも。なんか今、楽曲アレンジイベントが若干盛り上がってる。楽曲アレンジイベント。そんなのあるの？こんにちは、どうも。バチーズイズ、あ、そう、バチー。今月は入ってる。2回の喜びを毎月ありがとう。こちらこそ、ありがとうございます。こんにちは、どうも。こんにちは。楽曲作ってくれるんじゃなくて、楽曲アレンジなの。あるやつをアレンジする。そんなイベントあるの？アレンジって、そんなのある？こんにちは。二度目の方ありがとう。こんにちは。どうも。自分で作った曲をアレンジしてくれるし、そんなイベントってな。私とはちょっと縁がないな。自分で作った曲無理出ることがなさそうな曲だ。曲じゃない、なんだっけ、イベントだ。ガランチさん、ハートのやつありがとうございます。ハートのやつ、こんにちは。どうも、二度目の方ありがとう。こんにちは。昨日はパッチかな、パッチやね。打ちながら聞いていたらすぐにやった。でも確認には入らなかった。何、聞いていたら大丈夫？確変だったらあれかな、もっと当たるみたいです。さっき確変すぐに当たったってこと、確変入ってないんだなったが。いつかは入るよ。こんにちは。作詞作曲でしないよ、無理無理、作曲できない、楽しもできない。ハートのやつ、そのギフトはハートのやつ。多分楽曲はボリューム版とファーストラム。その2曲。山田さん、大分の木田太郎、どういう意味分かんない。お母さんがルパン三世のテーマ聞くと約束したの全然聞いてくれなくて悲しい。なんで割れたの、聞いてないこと忘れちゃうんだよな、毎回。聞くわ、ちゃんと。タオの可愛さ、格変入ってる？格変ってどういうの？もうなんかもっと当たるみたいなやつ。あ、当たる確率が変わるってこと？格変？そういう意味？確率が変わる？ちょうど？ふふ。タオの方に、ダメの方ありがとう。カニちゃん、そろそろお昼ご飯なり、またやるね。またね。またね。関西以外だったら、あ、関西だったら言うの？わかんない。京子ちゃん、以前音楽家だったでしょ。音楽家。え？音楽家？無理よ。私には縁がない。今日の朝、セミが鳴いてて暑苦しかった。セミ。もうそんな時期？だな、セミ。もうセミがさ、こう、もうちょっとしたらすごい出るじゃん。木にくっついて泣いてるときめっちゃ怖いもん。横歩きたくない。なんか、泣き止んだらさ、こう飛ぶんじゃないかっていう。怖さがあるからな。これ、隣歩いてて、セミのいる木の隣歩いてて、急に泣き止んだら、怖い。飛んできそうで。初見さん、コメントありがとう。こんにちは。二度目の方もありがとう。こんにちは。怖いよね。苦手ですね、セミ。タムのオリジナル曲発表はいつですか？オリジナル曲発表ないよ。ないよ。何屋のモーツァルト、木田太郎さん。
わかんなかった。大分のモーツァルトやな。大分の大分の何をじゃないの。こんにちは。確かに夜まで泣いてるの、確かに。夜まで泣いてんねやな。静かにしてくれなきゃ。夜泣いてるとどの辺に泊まってるか探そうです。探そう、逆に。もうビビりながら隣通る方私セミのセミの全身全力アタックかすぎ、確かにやだよね。セミ飛んできたら捕まえてあげて食べるのがすぐやだよ、嫌だ。最強ついてるは秋元先生からもらおう、環境が最強ついてるもらっちゃう、だよ最強ついてる欲しいってたんでいっぱいあるから静かにしてください。セミね。でも泣いてなくて気に留まってるのも怖いんだけど。飛びそうじゃん。なんか急に泣きやんだって思ったらさ、セミって飛ぶこと多いからさ、怖いんだよな。二度目の方ありがとう。こんにちは。どうも。またやる橋来るね。またね。また後で。セミの時期やだなぁ。夢に落ちてくる、落ちてるセミが近づくと急に動き出す方が苦手です。確かにそれも怖いよね。めっちゃビビんない？それ。急に動き出す。まだ生きてるんかいって。トラウマなの。いや、セミ飛ぶの怖いでしょ。なんかね、前に、なんだっけな、小学校かな、中学校の時ぐらいかな、セミじゃなかったっけな、なんか虫が教室に入ってさ、おっきめの。なんか、するわけじゃないんだけど、ハチとかそういうわけじゃないんだけど。なんか、クラスの子の背中についてたことがあって。めっちゃ、教室のみんなパニックよ。びっくり。やばいやばい、みたいな。虫が、ちっちゃい虫だったらあれだけどさ、まだ。なんか、チャイシだったらまだいいけど。なんセミじゃなかった、セミじゃなかった気がするな、でも。セミもあったかな？嫌なんだよな、セミも。ペットを教室に連れてきてしょ。違う。なんか多分窓からたまたま入ってきちゃって。ペットやばい。背中に見ついてたからどうしたの？めっちゃ焦ってたよ。やばい、みたいな。いつもの方ありがとう、お兄ちゃん。ワイターはめっちゃ大きな虫そう。めっちゃ大きな虫、見たことある。なんか、学校の通学路、小学校の時に、通学路に、でっかいミミズがいて、もうなんか太い、でかいミミズ。びっくりした。そうだね、小学生だったからさ、その余計大きく見えたってのもあるかもだけど、でかかったんだよ。ミミズなのか分かんないけど、ミミズみたいな。ついて。びっくりした。大型犬くらいの虫だったんだけど、大型犬くらいの虫でかすぎだろ。地面にいるセミを踏んじゃった時の何とも言えない感情。いや、足並み振っちゃった時は嫌だよ。ミミズって虫じゃないの？虫、同じようなもんよ。二度目の方ありがとう、こんにちは。アロマありがとうございます。ヤモリとかトカゲも好きじゃないです。無理だな。こんにちは。セミが飛んでくるのより、ジンが自分に向かって飛んできたっていう。最悪だね。最悪だよ。もうなんか夏さ、なんか、チーがさ、地面にさ、いたりするじゃん。そぶれちゃってたりとか。よくあるじゃん。だから、夏は、めっちゃ地面見ながら歩く。絶対に吹いたくないから。絶対に嫌だから。もう、夜とかもめっちゃ、見ながら、めっちゃ確認しながら歩く。うん、初見です。初見さんコメントありがとう。こんにちは。初
つもの方もありがとう。うん、今日買ったもの452人。ブルマさん、今月もありがとうございます。ありがとう。あやつね、トルクグリスが基本台は319分の1から99分の1に変わって163回転以内に当たると継続する。163回転以内に当たると継続。むずいよ、むずいよ。いや、かな字が自分でじっとして、そう、めっちゃ怖い。なんか前に、前も話したけど、なんかさ、あの、いつめん、ひなのいなかった気がする。まだあの、みつおちゃんの卒業前の時だ。みつおちゃんとひなこと私で、お話し会終わりかな、なんかのお仕事終わりに、3人で焼肉に行って、焼肉屋出たら、ドローにさ、G がいて。で、G いるって思ってたら、G が飛び出して。めっちゃ焦ってさ、駅まで走っていった記憶あるもん。やばい、飛んでる。最悪と思って。こんにちは、と思う。山田さんが人生で、人生一、大声出た時って虫が体に生えてた時、最悪だね、それ。最悪だね。この写真、おじちゃんのお気に入り。お気に入りこれ。嬉しい。最悪だね。最悪だったよ。G 飛んでて。いるなーと思って見てたら。めっちゃ飛んでて。びっくり。うん、許可たも453人。ヤモリンさん、初めてありがとうございます。ありがとう。あえてね。二度目の方もありがとう。あ、それ、あたすです。やめてよ。焼肉に G、焼肉に G 嫌で。ゲテモノ焼肉嫌で。私は本日、今月の許可のもと卒業します。みんな、卒業だ。フォローしました。ありがとう。いつもの方もありがとう。シャークもいた時じゃない。いつめんじゃない。ひなのいなかった。お仕事終わり。みつおちゃんがいた時だから。ひなのとみつおちゃんかぶってないから。そう。あの、15分じゃん。そうそう、ランキングもかな。気づいてなかった。じゃあ、13位からランキングいます。13位、スペースランナウェイさん、ありがとうございます。12位、94サルさん、ありがとうございます。11位、ヤスさん、ありがとうございます。10位、ワイパルさん、ありがとうございます。9位、ニャンバックさん、ありがとうございます。8位、ズーシミ、ケンスーケさん、ありがとうございます。7位、ブルマさん、ありがとうございます。6位、ブルーズさん、ありがとうございます。5位、ナガミンさん、ありがとうございます。4位、ティンさん、ありがとうございます。3位、フロマンさん、ありがとうございます。2位、スモモさん、ありがとうございます。そして1位が、グランツさん、ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。ありがとうございました。初音門の方、2度目の方もありがとう。こんにちは。ありがとう。お披露目ありがとうございました。次は、夜配信。ですかね。また時間決まり次第。ファンルームでお知らせします。ですかね。ちょっとお腹すいたからご飯食べてきます。お腹すいた。じゃあまた夜配信で。今日もヒロハイさんありがとうございました。お仕事ある方は頑張ってください。頑張ってね。じゃあまたね。ありがとうございました。また夜配信で。またね。